権力という名の幻想、人間と猫の力の形。人間社会では権力を求め他者を支配しようとする。しかしその力は不安と孤独を生み、自分を苦しめることも多い。猫はそんな支配には興味がない。大事なのは今心地よいかどうか。場所を奪われたらすっと移動し、自分が心地よい場所を探すだけ。誰かに従わせるより自分が満足できる自由を大切にする。それこそが猫のしなやかな強さであり、私たちも学ぶべき生き方なのだ。